ご視聴どうもありがとうございます。それではタロスプリンシプル2続きやっていきましょう。とりあえず今回でこの失われた湿地帯は攻略してしまって、次回からまあメガストラクチャーの探索に入っていけたらいいなと思っているんですが、どうだろうね。まあ多分残り3つだからいけるとは思うんだけど、ただ前回もあのアイテム交換性結構苦しんだんですよね。だから、こっちか。相応に時間はかかりそうなんだよなっていうね。で、余裕があればね、ラボとかも見つけないとこではあるんだけど、っていうか見つけていかないと、あれなんだよね。進めなくなるっていうか、バイロンに、とっとと調べてこいってね、言われちゃうので、なるべく自分で見つけたいところではある。上へ下へ。うわ、そこにコンバーターでインバーター?ファンはこれ、このファンはこれ上に行くのかな?それともこの中に、いや違うな。ここはもう完全に屋根があるから。なるほど。いや、このファンは上に行くのか。で、上に行って、で、ここのファンで、コンバーターを取りに行けと。なんか、ちょうどいい台があるな、ここ。なるほど。ここで、多分、緑と青で赤?それとも、インバーターを持ってくんのかな?ここが青。ここゴールか。ってことは、だからおそらく青をインバーターで赤に変えて、で、こっちに緑があったから、緑と赤で青を作ってここを接続しろということかな。っていう意味でいくと、ここに青をぶつけようと思ったら、多分コンバーターは下で使うのかな?で、上にインバーター持ってきて、インバーターをこの上に持ってきて、この高台で赤を作るのかな?おそらく。ただ問題は、これだよね。どうするかなんだが、いや、これ、ファンって取れる?取れるね。はい。じゃあこれ一見じゃね?これ多分いけそうな気はする。ちょっと待って。一旦だから、これを、ファンで開けておく。で、とりあえず一旦このインバーターは置いといて、で、おそらく、ここで、こいつとコンバーターを交換するんでしょ。で、これ、このファンは取れるね。これで、こうやって、インバータを回収する。で、このファンを使って、ここに、飛べるようにして、上に行って、で、ここに置きたい。多分これでいけんじゃないかな。これは、でもこれ緑。そうか、これ緑、こっからだと、こうなるんだな。でも、ここを狙いたいのよね。ここを狙いたいんだが、っていう意味でいくと、逆だ。逆だわ。上はこれ、コンバーターで、
行かなきゃダメかな、多分。これ違いますね。要は、緑と青で赤をここで作っちゃって、で、こうだ。で、これで下から、赤をインバーターで青にしたからこれで開く。ってことよ。っていうことですよ。よいしょ。オッケー。暗くて見えないわ。よし。I often think about how many cities there are out there under the ocean. Cities where people lived for thousands of years.でも我々はね、海底行けないからね。それこそ潜水艇とかね、作ったらいけるかもしんないけど。あ、そこ端末ある、あれ。端末見とくか。うん。そうね。全ての人間が過ちを犯してるとは限らないからね。あ、あれ？プロメテウス？プロメテウスだ。ってことは、なんだっけ、プロメテウスの使者かなんかを見つけてしまえば、そいつを追いかけるだけで、多いな。で、毒となる謙虚さ。GK チェサトン、正当とは何かより抜粋。また16進数だな。これまた、やっぱ読むべきかな、16進数。しかし、現在の我々の苦しみは、誤った場所にある謙遜によるものだ。謙虚さは野心の機関から本来あるべき場所ではない？なんだ、介護かな？介護の機関へと移動してしまった。人間はたとえ事故に疑いを抱こうとも、真実には決して疑いを抱かない生き物であるはずだったのだが、それが真逆になってしまったのである。今日、ひらがなですね。まあいいや。今日、人が人間について主張しているのは、まさに主張すべきではない部分。難しいな。言ってることが。うん。つまり、その人自身に関することであり、そして人が疑っているのは、まさに疑うべきではない部分。つまり、神の理智なのである。ハクスリーは、自然から学ぶことに満足する謙虚さについて説いた。新懐疑主義者は、あまりに卑屈になり、自分が学ぶことができるかどうかさえ疑う始末である。ほう。チェスタトンさん難しいっす。頭がさ、こんがらがっちゃうんですけど。したがって、現代には典型的な謙虚さがないと早がってにしているのであれば、それは間違いである。しかし実際のところ、たとえこの時代に典型的な真の謙虚さというものがあるにせよ、それは、最も過激な禁欲主義者の福霊よりさらに有毒な卑屈さであるのだ。かつての謙虚さとは、人が立ち止まることを防ぐための白車であって、前進を阻むために長靴に打ち付けた釘ではなかった。かつての謙虚さは、自身の努力に疑いを抱かせることでより一層の精進を促した。しかし新たな謙虚さは、自分の目標に疑いを持たせ努力すること自体を阻止しているのだ。うん。ミランダ、やっぱ分かってくれたわ。そう。俺多分2回読んでも理解できないよ。ミランダ賢いな、おい。うん。はい。で、視察旅行。あ、ミランダ。はい。アテナへの手紙ですね。びっくりしたわ。海岸のすぐ近くに水没した町があって、しかも、驚くほど保存状態が良好なの。その上を航行していると、旧人類が言う、不気味という言葉の意味がようやく理解できたわ。もちろん、彼らのように生理的な反応はないけれど、精神的な反応はかなり近いはず。悲劇と破壊が文明の美しさをより際立たせるなんて不思議ね。ミランダより。追伸。鹿がメンテナンスエリアに入り込んで散々に荒らしてしまいました。ごめんなさい。掃除しておくわ。うん。で、追伸に、私が餌を与えていたのかも。なんだろう、ミランダがなんか雑草かなんかを引っこ抜いて放置してたら、それを鹿がやってきたってことかな。はい。で、創設記6。
ヒュパティアの日記その6。296日目。コーネリアスとサラバイは、今日またダムに戻った。まずは住環境を整えるのが先だと思うので、新たな人間を作ることを控えているが、たった13人ではできることに限りがあるし、私たちの誰もが、もっと壮大な建築物を作りたいと思っている。この頃はほんとなんか、未来に向けてこう希望を持ってね、活動してたっぽいですよね。どっから、なんか方向性変わったんだろうね。時にギクシャクとした空気が漂うこの場所では、サラーバイの優しさと辛抱強さがとても恋しく感じられる。コーネリアスがいないのも寂しい。生まれた時から彼のそばにいたので、アテナやアレクサンドラ・ドレナンが母親のような存在であるように、コーネリアスは私にとって父親のような人なのだ。でも、会おうと思えばいつでも行けるのか。ダムはそんなに遠くないし、数十年後にモノレールが完成すれば、たったの数分で行けるようになる。あ、モノレールってあれか。一番最初のパートで、バイロンとアルカトラズと私が乗ってたやつかな。それに、永遠に生きられるかもしれないのに、数十年くらいどうってことないだろう。でもね、意外とこの数十年ってね、急激に変化するからね、その間にこう事故で死ぬってことはあると思うよ。で、トレバーの音声記録。じゃあ、聞きながら移動します？ Something I really like about Alex. これは、でもここを降りちゃうときついか。positive view of humanity. She believes we can accomplish anything. But it's not about her. She doesn't think that she's smarter or better than anyone else. She just looks at us as a species. And even though she can see how smart we are, 人間って大体さ、チームでなんか成し遂げたら、チーム全員のおかげですよみたいなこと言うよね。Even now, even when none of us are going to live to see it.Isn't that awesome? まあでも悲しいことにこういうこと言ってるトレバーさんが全く今新人類から評価されてないっていうね、それが非常に悲しいよね。じゃあ7行きましょうか。推進力、ファンが取れますね。で箱があって、でこの先でアキュムレーターでまた高台か。うわあ、なるほど。あそこから赤をここに当てないと開かないと。なるほど。要は、インバーターをあそこに持っていくのか、アキュムレーターを持っていくかだな。どう考えようか。一応これ、シューンって上に行けるっちゃいけんのか。ただこっからだと、狙えないよね。で、そういうことか。それで、いるのか。箱が。とりあえずこうすればインバーターをこっちに持っていけるっちゃ持っていけるんだよね。だその前に、いやー、やっぱアキュムレーター欲しいかな、こっち側に。アキュムレーターでまず、青を充電してみるか。それでうまくいくかどうか。で、ここに置いて、で、とりあえず一旦ファンで、こいつをもらうか。で、こうやって、
あ、これなんか いけないか。そうか。インバーターは、上でないとダメか。であれば、いや、多分これ、インバータをじゃあこっちに持っていって、で、これと交換してここに置いておく。で、インバータを持って私はこれでジャンプする。で、選択して、これでいいんじゃないか?なるほど。場所が悪いね。場所が悪いのね。どうしようか。あ、行った。よし、行った。やったぜ。あ、いいね。調子いいよ。非常にスピードクリアしてる。いやー、前回の方が難かったな。どうだろう、そろそろあいつヘルガから来るかな。なんか来た。ただプライベートメッセージじゃないってことは、おー、ニューヨークに憧れてんのか。あ、今こんななの、ニューヨークって。アセルボックさん、ニューヨークは大いに情熱をかきたてる街であった。この街を愛し、世界で最も偉大な都市と呼ぶ者もいれば、この街を憎み、無礼な俗物だらけの醜い吐き溜めと呼ぶ者もいた。どちらが真実かは知らないが、活気に満ちた場所であったことは間違いない。うん、行ったことないけど、多分どっちも事実です。で、堂々たる摩天楼の狭間の雑踏に立ち、自分の周りで歴史が動いているのを肌で感じるのは圧倒的な感覚だったに違いない。うん、そうか、今こんななんだ。え、自由の女神とかどこにある?まあいいや。じゃあ、最後行きましょうか。あれか ?8。あれかな?いや。ああ、合ってる。8だ。よし。いいですね。調子がいいよ、今回。なんだろうね、やっぱ慣れるのかな、考え方が身につくんかな。やっぱりその辺がやっぱこのゲームうまいよね。うん、え、高っ、なんかすげえ高いとこにコネクタがある。あー、来たよ。スペアボディ、これスペアボディは大丈夫だよね。交換性ではない、ないか。これ、ボディ以外なんかない、ないか。ってなると、この赤で、多分このファンが回るのかな?で、上に行けると。最終的には、ここに赤レーザーを当てるのが目標か?え?あれ?あ、ここか、光源。こんなとこにあんの?これ確か上にさ、コネクタがあったから、ドリルで、でもこれドリル1個か。あ、でも1個でもいけんのか。まずはそこの天井穴開けて、コネクタを落として、で、次はこの2番目の天井に穴開けてってやったら、落ちてくんのかな。だからドリルは1個でもいけると。うん。いや、違うな。あ、違う。ドリル関係ないな、あの位置。あ、こういうこと?普通にここに乗ったら、あ、ジャマーか。あれ?コネクタじゃなかったっけ?あれ?いや、でもコネクタもあったよね。間違いなく。あるね。あるわ。あるけど、あー、でもスペア、一応スペア出すか。うん、
よし、これでスペアはいつでも使える。あーで、そういうことか。一旦ここに私が乗ってんで、とりあえずジャマーでドリルをゲットして、これでもここに穴開けても何もないよな。それともこれで飛んでって私が降りる。あー、交換するアイテムが必要ですって奥さん。サイですか。なるほど。どうしよう。いよいよアイテムがないぞ。使えるものはドリルとジャマーとファンなんですよ。で、コネクタを取るためにはおそらくジャマーを交換する必要があると思うんですよ。ドリルは使うと思うんだよね、これ。ドリルは使うと思うので、あー、そうか、わかった。 OK、 これでこれでだね、こうしとくんだ。これジャマーとスペアもこういう同じ場所にいることによって、で今ここジャミングしたから多分、あれあれ、ジャミングしたはずなんだけど、ちょっと話が違うぞ。あ、いいか、別にいいか。いや、相手ないとまずいかなって思ったけど、いいんだ。これでファンは使わなくてもいけるはずなんだよ。これで、あー、でもいや、これファンと交換しようと思ったらやっぱここ開けてもらわないとまずいな。ジャミングできてないってこと？これだとね、ダメなんですよね。これ、ジャミングできてんのかな？あ、できてる。よし。OK、OK、OK。これでいいんだよ。これで、ここに開ければ、そう。これでいいんじゃない？これで、この、ジャマーとこいつを交換してコネクタが回収できると。 OK。 あとは多分これはもう普通にいけるんじゃないか。よし、 OK、 やったぜ。なかなかむずかったな。よいしょ、これでタワーに入れる。ちょっとさっき幻影がなんか見えてた気がするんだけど、どこだっけ。どっかにいたんだけど、あれ、見失った。あれ、どこだっけ。ていうか全然人と会わないぞ。あれ、みんな歩いてる、仕事してる、みんな。ねえ、あ、いたいたいた、あれだ。あれ、バイロンとか全然会わないんだけど、どうしたのみんな。何をしてるんだい。
Amanda, would you like to play a game? A game? That sounds like fun. It is. こっちか。Remember what Alexandra Drennan said about games? こっちか。They're part of what makes us human. Exactly. And this is a game Alexandra Drennan designed when she was still in school. そもそもね、このタロスの原理の世界っていうのは、アレクサンドラさんがゲームを元に作ったね、世界ですからね。てか本当、あ、ゴールドパズル。てか本当みんなどうしたの？どこにいるのみんな。全然合わなかったけど。まあいいや。行くわ。これしかなくね？これしかない気がするな。ある程度こうやってピースが固定されるのはありがたいけど、これかな？こっからかな？ちょっと一旦これで行ってみるか。これで、ちょっとだいぶ適当だけど、いけるか？適当すぎた？あ、でもいけるわ。いけた。適当でいけたじゃん。あ、てか今回早い。タワーがすぐだ。いいですね。まあこういうね、思い切りの良さもね、時には必要ですよね、やっぱ。オッケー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 。じゃあ今回は誰？パンドラ？ん？なんか上に。あ！プロメテウス！久しぶり。うん、何？分かってるよ。分かってるけど、そこまでじゃない気もするけどな。うん、なるほど。お？あ、じゃあ何？プロメテウスを解放してあげるべきってこと？確か神話でもね、プロメテウスをヘラクレスだっけ、うん、ヘラクレスが解放してあげたよね、確か。よし。ただそのパンドラすらもアテナが作ったのかな。ちょっとその辺がまだわかんないけど、まあいいでしょう。てか本当みんなしか合わないんだけど、ねえ、みんなどうしたの？全然見当たんないんだけど。まあいいよ。じゃあなんかすげえさ、サボってない？ねえ、探索してる本当に。メガストラクチャーでいいんだよな、確か。うん。There's something I've been thinking about. なんだい？ I know the new Alexandria disaster was traumatic. ああ。I know accidents like that make us think that it's best to stick to what we have. ちょっと私はその惨状をね、見てないから何とも言えないんだけど。事故？ The collapse of the Rakovsky building. ラコフスキービルの倒壊？ Calvin Street explosion. カルバン通りの、そんないろいろ事故ってんの？ニューエルサレムが？うん。なるほど、メルビル。てか、メルビル、本当ワンオペだよね。メルビルの後継者がいないのか？うん。そうなんですよ。いや、てかこのようにね、代償のないもんなんじゃないのよ。よし。っていうか、どうせみんな、あれだろ？俺を掘って、もう準備に来てんだろ？さて、じゃあ今度は別の方向からメガストラクチャーに行くわけだよね。うん。なんかね、ここもね、あんまりまだ探索できてない気もするんだよね。
まあよかろう。てかもうほんとさ、え、何してたの君たち。マジで会わなかったけど。全員座ってるわ。なんだよー。ハロード、なるほど、今度は東側かな。いや、西か。方向としては西側から入る。頑張って見つけていきましょうか。てかちゃんとさ、ヘリが着陸できる場所を作ってくれてるのありがたいね。うん、いや、まあもう一人いたはずだけどね。はい。え、何？はい。何？ちょっと待って。はい。何ですか？釘を刺されるってこと？I'm concerned. 心配？ Byron is brilliant, but all he can think about is the possibility of finding Athena. あ、まあ確かにそんな空気感あるよね。うん。And her disappearance shattered him. I'm afraid he's not seeing the dangers of the megastructure. ああ、だから。This place seems ブレーキ役っていうか、chaotic. どうどうどうってやってあげてねってことかな？ Yes, it's all very impressive, but I think it's broken. And what we're seeing is It's nonsense, frankly. そこまでじゃない気もするけど。What do you think? まあ、確かに壊れてはいるよ。壊れてはいるけど、なんかパターンというか、うん、感じはするよ、私は。I don't see it. 見えないのか。Or at least I'm not convinced そうか、アルカトラスとはちょっと合わないな。残念ながら。But maybe I'm wrong. But please, be careful. うん、